信号かよ。わからん。どうやってツイートするのか。いきまーす。シェア。どこやろ。
あれ、メルさんいます？またペナルティーついちゃう。ペナルティーついちゃうかも。なんて？いや、さっきの隠居したらいなかったから。いや、声かけてくれへんだから横になってる。はい。だって、ウルグさん長時間なんか始まれへんから暇だったの。すんません。うん、かねへんけど。うわぁ、ウルグさんの、ウルグさんのレート高いよ。でももう美味しそう。でもなんか0ポイントで負けてもなんかもちろんおったんでね。LP バリアの。わかんない、ないない、TC ない。ああ、完成品置いてるとこか。踏みとどまれ。本当はランクもやりたくないんだけど。ウルグさんがな、ウルグさんはランクの人だからね。ウルグさんがランクやらなくなったら、ランクは逃げるの。もしウルグさんがランクやらなくなったら、俺はウルグさんをウルグさんと呼べなくなるかもしれない。どっちね。ULG さんって呼ぶようになるかもしれない。配信の通知だけでもあの投稿の一つに入るんだろうか。ずるいな、なんか。そんなに一つ一つついてないわ。なんかチャンピオンいっぱい出るんだけど、気のせい。ジンポ今日は何を食べたんですか？食べた後だよ、食後だよ。カレーか。ノーマル行く前にあのお魚食べしたんだよ。すぐカレーって言うからウルグさん嫌い。すぐカレーって言うからウルグさんの方が嫌い。もう何かあったらすぐカレー。おしまい。おしまい。はいはい。ウルグさんちゃん。ほど。じゃあアイテムいっぱい積んであげよう。切れそう。なんかあっという間にさ、なんかいっぱいチャンピオン出て星に二つも。レオナ硬すぎて草。ポッピー強い。トッピー強いっていうか、もう負けちゃうの？トッピー強いっていうか、足3体、足のあれが3体に当たったから、それが最強すぎた。こっち位置が悪かったか。いつでも撃てるぜ。召喚の儀式。召喚の儀式。やば。背後霊召喚の息や。
は一回負けた瞬間も召喚の儀をためらいなく使っていくその精神。いや、いつも最初から言ってんだけど。嫌いではないよ。負けたわ。足がフルフォーカスもあった。毎日1時間やんないといけないってなったら絶対11時半過ぎちゃう。今週はきつかった。あれ俺、そういや、スターガーディアン行こうと思ってたのに、スターガーディアン一切集めてなかった。もう一層死んでたわ。なに、メルさん、それめっちゃ可愛くない？なんだ、そのピンクは。ピンク、これ星さんになってた。あ、シルバーウィンクか。うん、そうそうそう。星さんになった。1ティアの星さん？何ティアだろう？この子、3だよ。そんなにいっぱい出る。私はしたいな。もうポピー外さなきゃいけない。バンカーポピー。いやー、でも気がないんだよ。もう生きれた。デッキもやろうと思ってたデッキは組もうと思ったのに。なんか勝手に自分でそのデッキの道を閉ざしてしまったから行き覚えを今、うん、エコ探してたのにエコ流してあーって言われたもん。クロさんその日じゃないから言えない。今まで出たその構成に必要なチャンピオンを全部するらしい。だからもう踏み替えます。いつでも打てるぜ。うーん、やっぱこれ捨てちゃった方がいいかな。しょうがない。言っても落とせない。ポピー強い強い言うからポピー入れるとなんか枠が足んなくなる。実際ポピー強い。でも今回ガチ構成組んだろういつもみたいにお遊びじゃなくて、マジモンの構成組むから、知らん。私と踊るなら誰が？もう全部が全部ウルグさんのせい。そういうことにしとこう。これ右に寄せるやつ。
俺が取るのを眠たくて忘れたのも、全部かを、何もかもオルグさんのせいにしてしまう。え、いや、なんてひどいやつか。自分が寝てる時間管理した方がいい。忙しかったから、そこまで寝てなかった。忙しいってあなた2日ぐらいじゃない？ 2日間だから、睡眠、2日っていうか3日間で睡眠時間2時間ぐらいじゃん。いつもじゃん。課題なくても。うるさい。黙れ。黙れ。黙らないと俺は怒るよ。それ以上は言っちゃいけないんだ。いけないんだ、いけないんだ。いけないんだ。裁判の人にどうしちゃった。よかった。私の輩は逃げられない。よっ。うちの人めっちゃ強いよ。急がなくては。おや、この人は痛い痛い近づけないわ。なんか変な人がいた。近づけないわで草。なんか変な人いました。先生、変な人がいました。怖いです。私何言ってたか。うん、それエモートしてみてくださいよ。なんか飛んだりしませんそれ。なんか。あ、それ歌うやつ。これなんでこんなキラキラしてんだろう。あ、私虹つけてるからか。あら、これバイか。分解できなくなっちゃった。どうしよう、どうしよう。
フートにしてみよう。シーンレベル3いくんだけど、シーンのレベル3は無理です。金の人が強すぎる。足持ってる人さっきもいたね。ウルグさんのメインキャンプどっちでもいいんだけど、ウルグさん、ウルグさんのやつが欲しかっただけなんだけど、ウルグさんのメインチャンピオンを盗んでいく。そのルールあんまつまんないもん。ウルグさんのこのレインボーつけなよ。やだよ。やだよ言われたね。アイコンはニーコが一番。ああ、そうか。ルール単体で使いたいな、使いたいんだけど、ルールを使う前にこれは、こう、こうして、これ打って、で、ここの位置に返さ入れて、足入れて、進んでて、こうして、こうして、あ、こうかな。バルキリー入ったからここで、
難しいな。ここ一回耐えれたらでかいんだけど。あれ、オローラーティング作ってる人いるのか。これはシャドウだけど。ああ、これはでかい。今の勝てたのマジででかい。ここマジで勝てるか勝てないかで、今後の身の振り方が変わったし。急がなくちゃ。痛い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 。もう勝つことしか考えてない。痛いじゃない。勝つことしか考えないことって、あんなんか勝つ以外のこと考えることあんの？いつもだったらネタに走るためにあれしてるけど、今回ネタに走ってない。完全に勝つことを前提にしたデッキを組んでいってるから。いいんじゃない？ただ1位の人は強すぎる。7位だな、落ちたかなこれ。まあいいや、頑張るんだ。そうだよね、マナリーバー必須だよね。あ、イレリアとスレッシュにすればかいんだよ。いや、それ組むとブローラージンクスできないから、いつか外さないといけない。ないしな。ブローラーもなんかうまくいかなくなっちゃった。
スナイパーチェだったっけ距離に応じて4ダメージが1マス当たり 10% 倍増する、うん、うん、いい感じにデッキは仕上がってきたな。しなきゃいけないんだ。ヴァンガード、ヴァンガード。ヴァンガードは行けたいね。ヴァンガードってあと一人だ。お前。いやー強いなぁ。MF の、あれ、ウルトの範囲拡張が入ってるから。え？範囲拡張？どうやって？傭兵のスキル。傭兵のやつ。それメルさんも入ってるじゃん。入ってない。あー、お金で買うやつか。そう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 。入ってるかどうかなんてわかんねえ。いや、今、明らか広かったから入ってた。絶対見てわかるから。眠くて見てない。ああ、順番並べ替えに失敗した。あ、受けたな。ちょっと序盤重ならなすぎたなぁ、うん、結構真面目に組んだんだけどな黒の入れて、召喚の儀失敗したね。あ、メルさん終わり？月終わり。死んだよ。なんかね、これ、石。ゲーム終了。あ、もう一回。ノルマがな、1時間だからな。召喚の儀失敗しちまったのがウルグさんの敗因だ。最近ね、なんか来てくれない。多分ね、私がゴールドになったらやらないって思ったから。ああ。違うよ。多分ね、捧げ物が足りないんだよ。ん？捧げるものが足りないんだよ。生贄ここにいるか。あら、まだまだ行く。珍しいね、この時間までやるの。1時間配信しなきゃいけないんだもん。きつい。でも今週ずっとやってきたんだけど、火曜からか。
リロールがただのやつ？そうだね。これないか。やっぱこれあれだね。高いチャンピオンを取ろうとすると取れない。マルファイ止まらないのに涙積んでどうしたよお前。売り払えばいいな。たまりふのマルファイトだったらまだ俺涙つんでも戦える自信はあるけど、こっちのマルファイト涙つんでも何も起こらんから。まあ、単純にマルファイトっていうのが強いんだよな。フロントボスし優秀。金がないから。リロールしきれなかった。考えてた。いやマジで困る。こういう引き方するとマジで困る、ね。こういう引き方というか単純に金がね、金ドロップしなかった、ね。まあ、リロールが無料だからな。ああ、レベル上げたかったよ。実際そうなんだよ。はっ。いや、マジで。いやー、金。金が欲しかった。レベルを上げたいな。レベルを上げて生きていけない気がする。やるなら、今しかない。やってやるさ。ブルグさんじゃん、レベル上がってんじゃん、羨ましい。もうダリウス捨ててさ、レベル上げたのよ。ああ、うん、さすがに無理やな。しゃあね、さすがにこの手持ちを捨ててまで他を取りたくなかった。
なんか同じキャンペーンいっぱい出るんだけど、お金が足らないわ。あ、なんかちょうど来た。レベル上がったけど出せないじゃん。間違えた、マスターイーだった。早いやつ。早い取るべきだった。あー、失敗した。あー、GA の方が良かったかな。硬い。GA で良かったかも。私と踊るなら死を覚悟。命令を遂行する。おっ、始めようぜ。Thank you.
もう何言ってんのか聞こ聞き取れないぐらい嘘だ。サイバネダメなのかな。さあ最近の TFT 俺も別にやってるわけじゃないから知らない。サイバネで耐えてブローラーにするっていう私の策略が。もう旧時代に落ちたのかもしれない。そんなの過去の産物よつって。なんか何にもつかないなぁ。つんけただけ。次はあんたが勝つよ。はあ、ビャー持てなくなった。ポピーポピーやばいんだよな。なんだこの構成、クソ弱そう。ウブさんじゃん。じゃあ入ってもつも入ってもつもなきゃ。アイテム積むのは反則だと思います。なんかもう持ってんのだから、アイテム積まずに正々堂々戦いなさい。やだやだ、積めなかった積む前に倒せば。私のポピーあんなに強くないんだけど完全にヴァンガード発動しにいいんじゃない。あ、リロールすんの忘れた。お疲れ様や。あ、これ持てないよ。持てないよ。
ああ、なんでこいつにフィオラに積んじゃった。ルシアにつければいいのに。よし、クイックしよう。足震えてきた。パッパラーか、落ちないな。ポッキー、これもう集まりそうにないな。フロント絶対正義のチームだから、前から溶かそうと思っても絶対溶かせんと。最初から言っとくわ。ブリッツバンガード4で物理防御250増えてる。このフロント勢をどうやって溶かすのか見ものだわ。 AP チャンピオン来たら死ぬけど、難しいね今回取るの。まあ何でもよかったけど。ただ前であれ作っつけちゃったか。はっ、なんかもう入れ替えちゃおうかな。あ、出た出た、ベルコス出たな、ベルコス。あ、まあ、お金貯めすぎて。ベルコスに対してヘイト高いじゃん。ずっとサイバネで負けてたもん。あ、いや、これあれだ、モブじゃん。レベル上げなくて。
ちが重なっていくの。自然の力がないと足らないね。さすがに宇宙海賊はここから目指せへんかったな。目指してもいいけど、目指してもあんまりうまくなさそうだし。うちのチームの敵ってルコスできた。邪魔なリーバー入れなきゃ。マナリーバー入れてもあんま関係なかったし。マナリーバーはいたけど、いたけどこれだとブロジンにあれが外れちゃうんだよね。やっぱ自然の力がないとダメだな。あースパが欲しいんだよな。やっぱ戻すか。もう戻すしかない。あわあわあわ、何人の MF 撮ってんじゃん。これ MF？ これ MF か。ウルグさん、違うよ。じゃあ、ウルグさんがさ、ベンチにこう、MF 置いてるじゃん。早くうちの MF を解放するんやで。もう死ぬよ。早くうちの MF を。死ぬよ宣言してるんだけど。早くうちの MF を返すんやで。やっぱこれってあれだな。こうして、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 こうして。はぁ、これで耐えるしかないなぁ。あ、マナリーバー入れたかったけど。てか、伊豆はあそこに固まっちゃったんだな。はぁ、ジンクスに持たしたかったやつだったんだけど。あ、こっち3人になっちゃった。なんか硬いです、先生。頑張ったけど。綺麗やったらな。綺麗やったらな。解放されました。あとは任せた。あ、解放された。マジ。やだ。やっぱシルバーに落ちたのと。解放されたか、マジで助かる。なんかマイクプチプチ言いながら本気出されてるんだけど。冗談抜きで解放されてるのは助かる。だって俺 MF2 体しかおれへんで、この2号を助ける使いたくねえもん。2号は助ける使いたくねえ。あ、アサシン2枚後ろに飛び込んでくるのは違う。
しい戦いだ。もう負けれんね。これなんなん？ああでも大体同じ組み方してるの？わからん。あ、負けた。あ、でも3位じゃん。3位か。まあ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 。うん、2回ね、4位以上取ったから悪くない。ひどい。私、ゴールドなのに。やっと、シルバーニに昇格した。ありがとうございます。ありがとう。あれ、終わんないな。なに、わざわざオープンリックにアカウント作ったんか。ああ、これは前から作ってたやつなんだけど。はあ。なんだっけな。ミルダムとかミラティブとかも、後で登録しようと思ったら、なんか、その、登録情報を編集するページが公開されなくて、なんか、開発が遅れてんのかな。はい。でまあ、動画編集してんのよ。はい。ありがとうございました。また明日。ゲーム終わんねー。